ができたようです。始めていきましょう。さあ OTK48 対アミティションの試合です。フルアタッカーですね、アミティション。ハローファイト。フルアタッカーの時の一歩前に出る勇気、これマズさんがおっしゃってました。ああ、なるほど、はい、シールド貼られる前にまずは点数取りたいですからね。この最初の20秒が重要ってことですね。1点取れるかどうか。しかし避ける避ける。さあめっちゃんのシールドから、いや割るのがやっぱり早いですね。うん、飛び両面展開、ぜひ1点取りたいですよね。さあ先制点決めてきましたが、もうね2枚ですかね、使わせての先制点しっかり取り返してきました。ただまあオーダー通り、このまま 1-1 でいけばかなり OTK としても熱い展開。素晴らしい壁。さあ攻撃的なポジションに送り出します。7さん取れるか。うわー、3枚1カメ3人が同時ですよ。これめっちゃ面白いですね。インカメでもつけてるかのようなチームワーク。ぜひって言って今やってましたよ。さあ残り30秒。いやライフ1のとこで企画に狙ってくる。さあ2点差ですがシールド残ってます、わかりません。で OK 出るかどうかになってきましたね。ここで決めたい。さあマルトリーのラインが非常にライフ1枚で競ってるんですが、倒されない倒されない、何回1枚持っていく。残り時間迫ってきた、ラスト10秒。いやー待望の5点目、ラスト10秒。アミネーション後半伸びます、ラスト5秒。いやーシード少ないんですけどね、前出たいところ、1点は欲しい。ここで試合終了、2対5でアミネーションが勝利します。